えい、しわしわになった南濃みかん、これを今日の焼酎に入れるみかんジュースにしたいと思います。これ皮はねもう干からびてカチカチやけどね、中切るとね結構フレッシュなんですよね。皮は薄くなってますけどね、こう切ってこれをこれで絞る。見えない結構ね絞れるんですよね、ジューサーもあるんやけどね、こっちの方がね掃除も楽やし簡単です。うまそうでしょ、みかんジュース。これをね焼酎に入れるとねまた最高なんですよね、5個絞ったらねこんだけ溜まったよ。焼酎割るには今日の分は十分や。うまそうでしょ、みかんジュース。これを芋焼酎に混ぜて氷と炭酸で割って最高。